久々にアルファード運転してますけれども、なんて言うんでしょう、これね、このアルファード後ろがちょっと重たいですね。重厚な感じがします。でも重たいと普通ブルブル震えるはずなんですけど、その震えがないですね、このアルファード。面白い乗り味というか、めちゃくちゃ乗り心地がいいんですよ。これちょっと後ろが下がってる感じがするぐらい、後ろがちょっと重たいというか、前に普通のアルファードに対して後ろが重たいので、後ろ相当乗り心地良さそうですね。あの普通スライドドアにすると剛性落ちやすいんですけど、こういうやっぱミニバンのこのラージクラスですね、大型のミニバンクラスになると、このボディ強いな。あのハイブリッドなので、あの出足とかはとてもスムーズで力強いんですけど、それでも重さにちょっと悲鳴上げてますね、パワートレが。やっぱ重さこれ2250キロぐらいあるんですね、重さが、バッテリー重量等まで含めると。なので結構大変、でもその分、その重たさがある分、ちょっとすごい重厚な乗り味がありますね。やっぱハイブリッド四駆は姿勢変化がとっても少ないですね。前がかきながら後ろが、ボディ強いですね。真ん中が本当、この後ろ回りがすごい強いのが分かります。これ副産物ですね。重たさはあるんですけど、ボディが強い感じで、だから本当高級車の作り方に似てますね。例えばロールスロイスとか、ああいう系の車を重くしつつ剛性をとことん上げていくみたいな、ちょっと雰囲気出てますよ。ハンドリングは今のとこそこまでシャキッとしてるわけでもないし、運転してる人からするとノーマルのアルファードの方が運転しやすいと思います。いやー、しっとり動き出すね。すごいやっぱ車重たいんですよ。重たいからこそ、ちょっとぐらいラフなアクセル操作しても車がそんな激しく動かないんですよ。なのでこの加減速が自然、もう自然と結構スマートというかスムーズになりますね。でハンドル操作してもそんなシャキッと機敏に動くという感じではないので、なんか全体的にめっちゃ穏やか傾向ですね。ボディがだから無駄な振動とかはなくてガチッとしてるんですけれど、だからといってハンドリングがシャキッとするんじゃなくて、いや、このちょっと世界は独特ですね。例えるならセンチュリーにちょっと似てるかもしれないですね、運転した感じが。新型センチュリーです。1個前の旧型という言い方があれなのか、1世代前のセンチュリーですと、もうハンドル切っても全然曲がらんとか、あれよく運転手の方々、運転手さんたちは運転、スムーズに運転してるなと思うぐらい、実はあれ運転大変なんですけど、新型になると重厚な中に言うことをちゃんと聞くっていう世界があるんですけど、それにすごい似てますね。だから言うことがしっかり聞いてくれるのはくれるんですけれども、気持ちよく走れるとかそういう風にはこの剛性は使われてないですね。あくまでもだから主役の方はもうここじゃないんですよ。しかし静かですね。いや、これ運転席もすごい快適ですね。例えるならフル積載のエアサス、フル積載のなんか4トントラックぐらいを乗ってる感じなのかな。まあ4トントラックとか大型のトラックとかってやっぱもうそこ個室になってるので、なんかそのプライベート空間が移動してるっていう感覚が強いんですけど、それにちょっと似た感じがありますね。なんかちょっと小型トラック的な、面白いな、この難しい、この車の表現今までで一番難しいですよ。しかし足よく動くし、ボディがめっちゃ強い。
あの普通アルファードってこういうちょっとしたデコボコとか超えるとどうしてもボディが若干動いたりするというのかな、足こんな動かないんですよ。ボディがちょっといなしてくれるんですけど、そのボディのいなしがあんまない感じしますね、この車。その分足が動いて、なんか路面のデコボコを吸収してくれて無駄な振動がなくてっていう、これちょっと独特な世界。うお、滑らか滑らか。あのハンドルもすっごい滑らかです。ハンドルだけこの握ってる時のこの手応えとか、さっきみたいにトラックみたいとかうんぬん言ってる表現とまたこれ相反するかもしれないですけど、1500万とかの車のハンドルを握って持ってるような感じはあります。この滑らかさとかしっとり感とか、もちろんそのしっとり感は後ろ、もう言っちゃいますよ、後ろの席の方のために作られてるしっとり感なんですけど、運転していてもこのしっとり感の恩恵はしっかりあるんですよ、やっぱ。いやしかし後ろが重たいです。おー、これは後ろ重たいですね。あのあまりない感じです。この後ろがふわふわこの沈む。普通は前がやっぱ動きやすいですけど、フロントヘビーでフロントが2エンジンがあって重たいので、ポルシェとかの RR の動きにちょっと似てます。なので座ってるとどっちかというと車が揺れた時にシートバックに体がグッグッて押さえつけられる方向の揺れ方をするので、体にも楽ですね。運転しててもこれ楽ですね。体が前に行かないですよ。後ろに後ろに結構行こうとするので、でシートのクッション性もいいので、これ長距離とかめっぽう楽で、後ろが重くて、で後ろタイヤの直進安定性、まっすぐ転がるっていう力がすごい発揮されてるのか、直進安定性も高いですし、長距離とかもこれ運転してても楽ですね。いや、そう考えるとリアヘビーな車もありなのかもしれないですね。急ハンドルとかちょっと聞きづらいかもしれないですけど、乗り味だけで言ったら、まあ本当は RR の世界ですよね、ポルシェの世界とかになっちゃうかもしれないですけど、なんかそんなようないろんなこと考えさせられる車ですね。これ面白いですよ。なんでしょう、これあまりないですね、この防音、消音というのか防音というのか。普通タイヤが発生する空洞共鳴音ってポンというタイヤ、あの太鼓を叩かれたような音って基本もうあんま防げないんですね。あの吸音防音がなかなかしづらい高周波帯の音なんですけど、その音すらもなんかちょっと防いでる感じしますよ。すごいですね、この消音効果防音効果は。ちょっとこれは貴重な体験できましたね。もうお分かりの通り、もうこの後ろ完全ファーストクラスみたいな、ファーストクラスとかよりもすごいですね、この感覚は多分。いやーこれないと思いますよ。ロールスロイスでもこんなに広くないですし、あの部屋が移動してます今。これはちょっと今までの車のあの高級車とかビップカーとかそういうのを求める方で、これ今頂点じゃないですかね。つい先日レクサスが中国市場向けに、要は中国の超富裕層向けにレクサス LX じゃないや、なんだっけなレクサスの LM をレクサスの LM を発表したんですけど、ある意味多分この車がベースになってレクサス化されるだと思いますね。あの LM のちょっと詳細を写真で見た限り、本当この車そのまんまじゃないですかね。これをあと細かいところとかをレクサスクオリティでなんかちょこちょこ手直しをして2000万弱ぐらいにしたら、多分その LM が出来上がるんじゃないですかね。そういうような印象です。いやー後ろめっちゃくちゃ静か。実は運転しているとさっき分かったんですけど、前の席の方が静か今僕の横にオーナーの方がいらっしゃいますけど、オーナーの方はもちろんそこに乗ることはないでしょうし、でも前の方が静かで振動が少ないです。
ちょっとやっぱり運転していても後ろが結構重たいなって感じがあったんですね。でその重たさがいい形で重厚感を出してしっとりと走るのはもちろんだったんですけども、この今ちょっと後ろプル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 してる振動も前の席ないので、やっぱちょうどほんとこの辺りに重心点がある感じなんですよ、この車の。なのでここにもし座ることができたら多分そこの人は一番最高ですけど、そこには席ないので、うん、後ろにいると多分リアタイヤのプルプルですかね。今これ19インチなので18インチとか、まあでもそれでもやっぱプルプルは若干はしそうですけど、いやでもそれよりもこの空間がすごいですよ。だ例えば新幹線で言うと完全グランクラスのシートです。でもうタッチ式で、これフルフラットまでシート倒れるんですね。そういうのも自由自在に。うわシートの動き早っ。モーターでかいってことですよ。へえ。ちょっと車の常識変わります。本当部屋が移動してます。書斎が移動してるっていうイメージですかね。完全にそのまま車の後ろにあり移動されてるような。これはちょっとその S クラスとかのマイバッハとかロールスロイスのファントムとか、あの世界はあの世界で凄さはあるんですけれども、それらとちょっと違いますね。イメージで言うと何でしょう、例えば、高級セダンを乗ってた方がの鉱石を乗ってた方が軽自動車とかのトール系の今軽自動車の鉱石乗ったらみんなうわ広いじゃんっていうびっくりする感覚ってあると思うんですね。まあ実際セダンとか SUV とかよりも軽自動車のトール系の、出来上がりの方が今鉱石は広いので、まあもちろんそこで乗り味とかうんぬんかんぬん質感とかそういう話になったらまた別の話になるかもしれないですけど、空間だけで言ったらすごい広いんですよ。だその感じがすごいあるんですよね。だこの広さだけで言ったらもう圧倒的です。その上にもちろん乗り味の部分でやっぱ静かさとしっとり感上質感があります、重厚感があります。これでタイヤのおそらくプルプル振動を抑えたら多分この車2000万超えますね。振動してるのは後ろだけですね。後ろのプルプルだけですね。だからこれを消そうと思ったら後ろの補強を入れればいいと思うんですけれども、そうするとやっぱ2000万超えちゃうんでしょうね。もしかしたらレクサスの LM とかのクオリティになるとそれをやってくるのかもしれないですけども、この世界はすごいな。なんか新幹線とか飛行機とかじゃなくて名古屋大阪とかこの車あったら、まあ時間が優先されるんでやっぱ新幹線ですけど、でも車で移動もこれいいなって思いますね。それでこのプライベート空間でずっと移動できるとこれいいですね。普通のアルファードの頂点って言われてるエグゼクティブラウンジをベースに、してプラス800万円の改造費をかけ後ろに部屋を作ってしまったっていう、もうそういうアルファードですね。最高です。まあ、僕は職業柄絶対こういう鉱石に座ることはないでしょうけど、なんか成功の証でこういうの乗りたいですよね。